んだけどね、虫が近くなってきたら雨が降ってきちゃったよ。今日泊まれないんで、デイキャンプで昼飯食って帰ろうかな、焚き火して帰ろうかなと思ってきたんですけども、まさかの雨降ってきたね。左側はね晴れてるんですけど、正面牛側がもう真っ白だよね。暗くなってるもんね。参ったな。だから今日明日で、結構いるな。いますね、結構ね。さすが週末と、さすが週末ですね。どうすっかな、こっちで簡単にちゃっちゃっとやっちゃおうかな。うわ、道路んこでね、はい、いつもの場所に来てみました。まあグランドシート敷けばね、まあ向かい側、キャンプ場側はいっぱいいましたけどね、お友達、顔見知りの方からいましたね。どうすっかな。でもまあ雨もちょっと大したことないんでやりますか。さて締めキャンプという楽しみたいと思います。もうね、タープを張ってるんですけど、こういう感じね。スラムパックのオールウェイザーシェルターですね、3×3、これを貼って、おります。ちょっと白樺で結構雨が止みません。降ったり止んだりなんだけどね、今日はこんな感じでゴロゴロしたよね。ゴロゴロしながらね、雨の中で焚き火してんですけど、参ったね。飯食うかな。とりあえずね、ちょっと空が明るくなってきてるんです。とりあえずノンアルで乾杯したいと思います。はい、牛のダム1年間ありがとう。またよろぴこ。はい、今日ちょっと晴れてきたんでね、今日こんな感じです。まあデイキャンプだよね。はい。日が差してきたんですよ。やっと。やっとですね。2本目っすね。まあ寒いっちゃ寒い。焚き火やろうかな。で、九州の新金ママさんに、手編みのコースターをいただきました。ありがとうございます。早速使わせていただいております。かわいいね。そろそろ2時回りましたね。2時半なってのがまだ。さてそろそろ片付けっかな。焚き火も十分楽しみましたんで、
まあ、今年最後の焚き火っていうことで帰ろうかな。最後晴れてよかったね。はい、片付け完了しました。じゃあ帰りたいと思いますね。今年何回来たんだろうわかんないけど、またうちのダム来年もお世話になりますってことで、帰りたいと思います。